空港に着陸いたしました。ベルト着用サインが消えるまでシートベルトをお締めになったままお待ちください。物入れを開けた時に手荷物が飛び出る恐れがありますのでお気をつけください。この先電波を発する電子機器もご使用になれ